モモ！モモちゃん！今度は何？もう騙されないところ。説明は後だ。来い！サロキティ何？おいいな、お前もいつまでも泣いてんじゃねえ。行くぞ。一体何なのよ。キミマルがヴァンパイアにさらわれた。またまた。本当なんです、モモちゃん。本当に連れて行かれちゃったんです。本当なの？それでキミマルは、キミマルは大丈夫なの？今キジメが後を追ってる。どうやら血を吸われたみたいでな。どうしましょう、モモちゃん。私大丈夫よ、犬ちゃん。キミマルは必ず助ける。だから泣かないで。ね、一緒に頑張ろう。はい。確かこっちの方角に。お、いたいた。キジメ！こっちよ。いよ。ここよ、あいつが入っていった館は。なんだよ、あんまりらしくって笑っちまうな。都の外れにドラキュラの城が。さあ、これからどうする？考えてもしょうがないわ。正面から強行突破よ。モモ、やっと調子が出てきたみたいじゃない？いつものモモちゃんです。みんな、行くわよ。一緒に。おれ！どこにいるの？キミマル！他人の屋敷を訪れるのに、こうも無礼な客がいるとはな。出たわね、この吸血女。今宵のパーティーにお前たちを招待した覚えはないが。キミマルはどこ？キミマルを返して！キミマル、ああ、この男か。シーラ様。キミマル、よかった、ご無事で。いや、なんか様子が。キミマル、あいつらを知ってるか？いいえ、知りません、シーラ様。キミマル、私はシーラ様に全てを捧げたに、全てはあなたの意志のままに。そういうことだ。あなた、キミマルに何をしたの？さあ、いでよ、血に飢えた私のしもべたちよ。今宵のパーティーを汚す邪魔な奴らを八つ咲きにするのだ。何なの？クズら、都で行方不明になった連中か。ひどい、なんてこと。私のキミマルをこんな風にするわけにはいかないわ。行くわよ、ロウソクハリケーン。かまい、どきゃれ。モモちゃん、早くキミマル様を。分かった、キミマル。キミマル、あの女。はい、シーラ様。目を覚ませ。サルキチ、何をするの？安心しろ、食眼で気絶させただけだ。キミマル、大丈夫？よくも、よくもキミマルを。シーラ。小賢しい奴らが目障りだ。伏せろ。デリアくそ、こうなりゃどこも。ダメです、サルキツさん、この人たちは操られているだけです。攻撃してはいけません。でもこのままじゃ。モモ、私の夢を邪魔する女、お前は私が殺す。モモ、ダメしなさい。モモ、
ところで。とどめよ。もう危ない。なんだと。君丸、しっかりして。もも、ごめん。本当は僕ずっと謝りたくて。君丸、ごめんね。もも、許せない。シーラ、あなただけは絶対に許さない。信じなさい、感じなさい、自分の心を、自分の力を信じるのです。目覚めなさい、桃天使。私、変身するのか。モモ、目覚めなさい。そして信じるのです、仲間を、自分の心を、自分の力を。私は自分を信じる。みんなを信じて、大切なものを守りたい。何が起こったのだ。お前は桃から生まれた桃姫、天に代わって成敗します。何を、お前ごときにこの私が倒せるとでも思ってるのか。500年もの間、お前のような身の程知らずが次々と私の前に現れ、そして散っていったわ。己の無力さを思い知れ。何、この世に迷い出し邪悪な魂、覚悟しなさい。バカな、この私より強いものだと。お前の悪しき魂の旅もこれで終わりよ。何だと。私は死ぬのか。さよなら、悲しきヴァンパイア。女の人が部屋に入ってきて、逃げようとしたんだけど急に体がしびれてきて。え、なんですって。その後のことは。キジメ、お犬ちゃん、サルキチ。待て、俺は何もしてねえぞ。サルキチさん、裏切るんですか。あんたたちのつまんない計画のせいで。まあまあまあ、まあ、待ってよ。私たちはあんたたちを仲直りさせようと思って。ねえ、そうです。でも結果良ければ全てよしって言うじゃありませんか。ね、もう俺に振るなよ。もう俺は何にもしてねえってよ。もう、あ、ちょっとモモ、どうしたの。ちょっと落ち着いて。君まだ黙ってて。3人とも覚悟はいい。いい、あ、私先帰ってるから。じゃあお先。おいで、捕まれ。はい。それじゃあモモちゃん、宿で待ってますからね。君まる、あと頼んだぞ。あと頼むって。モモ、ここどこ。え、どこってどこだろう。
知らないの？あ、私ついてきただけだし。あ、大丈夫よ。私の勘で行くと、きっと、こっちよ。行こう、金丸。本当に？だいたい桃の勘って当たったためし。ねえ、金丸。何？ごめんね。心配ばっかりかけて。え？あ、なんだよ。改まって。これからも、一緒に旅を続けてくれる？桃。いや？そんなことないさ。もちろんだよ。僕はいつだって、桃のそばにいるよ。ありがとう、君丸。さあ、帰ろう、桃。みんなが待ってる。うん。ダンシングブレード、勝手に桃天使、外伝、第2章。月影に舞う花吹雪。脚本、千田正幸。出演、君丸、尾形恵、サラキチ、上田優里。お犬、白鳥ゆり。キジメ、奈良橋美希。ボス、川津康彦。支配人、山吹、風間信彦。シーラ、長島優子。ワイルド、高塚雅也。ターキー、渡辺和彦。夏江、小松理科。牛若、藤田さゆり。静か、有島もゆ。月の声、井上菊子。桃姫、桑島宝子。以上でお送りいたしました。負けないよ。